なんか今日もう仕事終わったんですけど、今からスタッフがスイッチでサッカーのゲームするみたいなんで見ていきたいと思います。何してるの？クロアチアが取って書いてユニフォーム作るタイプの。あ、そう、形から入る。できた。はい、日本完成。はい、じゃあ今からクロアチア対日本の手作りユニフォームで戦っていくみたいなんで、はい。やるぜ。はい、クロアチアと日本を選んでください。これだ。で、日本は？日本なくない？あれ？日本ないやん。日本ない？せっかくユニフォーム作ったのに。マジかよ。え、